ポーツシューティングとタクティカルシューティングの違いということでね、まあ、タクティカルはそんな知らないんで結構ずれてると思いますが、ごめんなさい、詳しいと、まあ、よかったら教えてください。というわけで、まあ、スポーツシューティングはね、まあ、決められた場所で決められたステージ、まあ当日発表っていうこともあるのかな、まあ割と、まあ、安全面にも配慮し、まあ、タイムとか得点とかを競うとイコールコンディションね。まあ対してタクティカルっていうのは、まあ、どこら辺までがタクティカルかっていうのもありますけど、まああまり点数化しづらいと思うんですよね。実際にタクティカルだと敵と打ち合ったりですとか距離とかそういうのもまちまちでしょうし、時間で測れないような気がするんですよね。なんでよく IDP やとカバーカバーとか言ってこう遮蔽物にこううまいこと隠れてないと減点とかあったりするでしょうし、ね、いくら早く打ったとしても、ね、そういう自分を危険にさらすとダメでしょうし、あとまあ普通のスポーツシューティングだと銃口の方向っていうのはもうターゲット方向一定で、大体そういうのは決まってて、あちこち向くことはありえないんですけど、タクティカルの場合だとそういうの関係ないじゃないですか。いきなり背後からとかいうのもあるでしょうしね、まあ、そういうのもあるので一概にどちらが速いどちらがすごいっていうのはないとは思うんですけど、まあ要するに全く違うことだと思うんですよね。もちろん基本的に狙って当てるっていうことは一緒ですけど、ただ目的とすることがスポーツシューティングはその得点とか時間であったりするんですけど、タクティカルはちょっと違うかなという、よりなんか軍隊の方が使う実戦を意識した、なんか僕こんな素人が言うのも恥ずかしいですけど、ね、っていうような気がしますね。なんでまあ私がタクティカルとかまあそういうね軍隊的なところに行っても全然ダメでしょうね。もちろん部分的なところではね、ある程度同じぐらいのことはできるかもしれないんですけど、まあそれ以外のトータル的なこともあるじゃないですか。例えばもうスポーツシューティングだと最低限の装備でねやった方が取り下がらない身軽でいいじゃないですか。でも実際のタクティカルな場合だとこんなね軽装なわけがないわけで、それなりに実戦を想定した装備でやらないと意味がないですよね。体力も必要でしょうし、そこまで行って何でしょうかね、それに必要なものを持ってる想定で訓練しないと、まあもちろん軽装でやるのが意味がないとは言わないですけど、より実践的なことで言えばいろいろ打ちづらい状況、例えばスポーツシューティングだともう綺麗な明かりがついてて、まあ打ちやすい状況、みんなイコールコンディションでやるんでしょうけど、場合によったらもう雨の中打ったりすることも必要でしょうし、見づらい場所で打ったりとか、まあでもそういうのもスポーツシューティングがある部分的にあるはあるでしょうけど、はい、っていうのを思いました、はい、というわけでスポーツシューティングとタクティカルシューティングね、まあ他にも差はあるでしょうけどね、まあ私一素人が考えた感じだと、まあ似てるけど違う部分も多いかなという感じです。はい、最後までお聞きいただきありがとうございます。失礼します。